いつもありがとうございます。みつるのベンツライフスタジオへようこそ。ということで今日はみつるじゃなくってそのスタッフがやっていきます。先日みつるが GLA の契約に行ってきまして、その時に新型 S クラスの情報も教えてもらいました。全部じゃないけどご紹介していけたらなと思います。それではどうぞ。2020年9月に欧州で発表された7代目の新型 S クラス。注目は全モデルがフォーマチック化、ステアリングは左右から選べる設定になっています。コンセプトは Cares for what matters、 あらゆることをケアする車。新型 S クラスエクステリアから新しくなったところを見ていきましょう。ラインや位置を減らしてシンプルな印象です。グリルの角が面取りされていたり、角感っていうのが消えています。ヘッドライトも形が細くなってますね。圧倒的な存在感を放つエクステリアです。デジタルライト、現行型の3本ブローのアイコンを引き継ぐ3つのピースからなるデイタイムドライビングライトです。従来のマルチビーム LED よりもさらに進化。カメラから得た情報システムに送り込み、明るさを適切に制御。つまり他の運転手を惑わすことなく適切に照射し安全性を高めています。LED リアコンビネーションライト、横方向に長いデザインになっていますね。2ピースデザインになってラケッジスペースの開口部が大きく取れました。横方向にゴルフバッグを積むことが可能になったようです。4台積めるようですよ。シームレスドアハンドル、ドアがシームレスと謎だったんですが、こうしてみると洗練した見た目になっています。静粛性の向上にもつながっています。さらに車幅の縮小にも貢献していて、鍵を持った状態で車に近づくとこんな感じでドアハンドルが自動でポップアップします。これはやってみたいですね。リアアクスルステアリング、車両センサー、レーダーとかカメラとか超音波とかのデータを利用してスピードに応じリアとアクセルを制御します。低速では小回りが効いて、高速では走行安定性を向上します。ここからは内装です。全席を見ていきます。スイッチ類は現行モデルと比べると格段に減っています。動作系統は有機 EL メディアディスプレイとハイメルセデスに集約されています。 12.3 インチ 3D コックピットディスプレイ。おすすめポイントはエモーショナルでダイナミックな運転を味わえるコックピットディスプレイ上にあるカメラを使って目や鼻の位置を認識する。コックピットディスプレイの表示を 3D に切り替え可能。コックピットディスプレイのメニューには新しくジェントルやエクスクルーシブを設定。 12.8 インチ有機 EL メディアディスプレイ、これがタッチ式のディスプレイで、このディスプレイから次のいろんな新機能が展開されます。AR ナビゲーション、 AR 拡張現実がナビゲーション上に出現。交差点とかのナビゲートを AR を使用し分かりやすく案内します。AR ヘッドアップディスプレイ、これは全車オプション設定なんですが、この AR 拡張現実がヘッドアップディスプレイ上に出現するということです。生体認証機能、指紋、顔、声の登録が可能。シート設定とかナビの登録情報をユーザープロファイルとして呼び出すことができます。最新世代 MBUX、 これはですね、後席からも利用可能になったんです。アクティブアンビエントライト、これはノーマルにオプション、ロングに標準設定です。 MBUX やレーダーセーフティと連動し、アクティブに動く細いチューブ状のアンビエントライト、運転席からハイメルセデスと呼びかけると運転席の前のアンビエントライトが優しく殲滅。運転席の声を MBUX が認識したことを可視化し、車と対話しているような感覚になるということです。レーダーセーフティとの連動により安全席の向上も寄与。アクティブブレーンキーピングアシスト、アクティブブラインドスポットアシスト、アクティブブレーキアシストと連動します。アンビエントライトが点滅して運転手の人に分かりやすく危険を知らせることができます。 MBUX インテリアアシスタント、これはノーマルにオプションでロングに標準設定です。頭の上のカメラを使って乗員の動きを見てサポート、ジェスチャーコントロールができるんですけど、例えばそのパノラミックススライディングルーフを手をかざすだけで開閉できちゃいます。ちょっと映像にはなかったんですけど、お気に入り機能 V ポーズで呼び出しっていうのもあるみたいです。エナジャイジングパッケージ、これもノーマルにオプションでロングに標準設定です。リラクゼーション機能やアンビエントライトなどを複合的に用いてリラックスしたり元気を与えてくれるプログラムを搭載しています。
では鉱石も見ていきます。 S クラスっていうのはもともと鉱石がとにかく豪華なので、今回もめちゃくちゃ進化してます。鉱石のディスプレイもタッチやタブレット経由で操作ができます。リアのエアバッグを鉱石左右に日本で初めて搭載しました。 11.6 インチ MBUX リアエンターテイメントシステム、これは全モデルオプション設定です。はい、メルセデスを鉱石でも使用可能になりました。鉱石からもナビゲーションの設定を行って全席に送ることもできます。7インチ MBUX リアタブレット、これも全車オプション設定です。リアエンターテインメントシステムのリモコンとして使用可能です。こんな感じで使います。 SRS リアエアバッグ、こちらはロングのみにオプション設定になっています。これが日本で初めて後ろの左右にエアバッグを搭載したっていう機能ですね。この映像を見てわかるようにこんな感じでエアバッグが装着されています。 SRS リアベルトバッグ、前面衝突時にベルトが膨らんで胸部への衝撃を減らす。デザインベルトバックル、これはですねベルトバックルが光ってシートベルトの差し込みをサポートするという機能みたいです。後ろの席のワイヤレスチャージング、後ろの席のエナジャイジングパッケージ、これはどれも全車オプション設定になっています。それではインテリアカラーを見ていきたいと思います。シエナブラウンとブラックの組み合わせと、マキアートベージュとマグマグレーの組み合わせ、ブラックとブラックの組み合わせが発表されています。このシエナブラウンっていうのがめちゃくちゃ渋いブラウンで、なんか S クラスっていうイメージにぴったりだなって思いました。それではですね、次はサイズを見ていきたいと思います。新型 S クラスノーマルボディ、全長は 5179mm、 全幅 1954mm、 全高 1503mm。ステアリングとエンジンはですね、今の現行モデルは S400D FR、 ステアリングは右で直六の3リッターディーゼルエンジン、 S400D フォーマチック、 ステアリングは右直六の3リッターディーゼルエンジン、 S450D FR、 ステアリングは左右選べます。エンジンは直六3リッターガソリンと ISG です。新型モデルのノーマルボディはこのように変わりました。ステアリングはどれも左右から選べます。 S400D フォーマチック、 直六の3リッターディーゼル、 S500 フォーマチック、 直六の3リッターガソリン ISG、 S580 フォーマチック、 V8 4リッターガソリン ISG。次に新型 S クラスロングボディのサイズです。全長が 5289mm、 全幅が 1954mm、 全高が 1503mm です。今の現行モデルは S400D FR、 ステアリングは右直六3リッターディーゼル、 S400D フォーマチック、 ステアリングは左直六の3リッターディーゼル、 S450FR、 ステアリングは左右から選べ直六の3リッターガソリン ISG、 S560FR、 ステアリングは右 V8 の4リッターガソリン、 S560フォーマチック、 ステアリングは左 V8 の4リッターガソリン、 S600 ステアリングは左 V12 6リッターガソリン。新型モデルはステアリングは左右から選べます。 S400D フォーマチック、 直六3リッターディーゼル、 S500 フォーマチック、 直六3リッターガソリン ISG、 S580 フォーマチック、 V8 4リッターガソリン ISG。S500 フォーマチックロングファーストエディション、100台限定です。概算価格は1938万円。外装はオブシディアンブラックかダイヤモンドホワイトから選べます。内装はブラックとブラックの組み合わせです。あともう1台が S500 フォーマチックロング AMG ラインベース、こちらは500台限定です。概算価格は2040万円。外装はオブシディアンブラックかダイヤモンドホワイトです。内装はブラックとブラックかシエナブラウンとブラックの組み合わせから選ぶことができます。ちなみに MBUX インテリアアシスタントの装着がなしとなっています。